回の福井散策も一度は行ってみたい場所を巡ります。まずは嶺南へ。若狭町岩屋にある曹洞宗円成寺です。ご住職によれば創建は室町時代。境内の御用松は寺の建立と同時に植えられ、樹齢600年以上と考えられるそうです。さて、円成寺には見返りの松と呼ばれる大きな黒松があります。第11世純朝大和尚のお手植えと伝わり、樹齢はおよそ250年とか。根回りおよそ7メートル。幹だけでなく一本一本の枝も通常の松の幹ほどの太さがあります。高さはおよそ12メートル。枝張りは東西南北それぞれ30メートルほど。昭和49年4月に県の天然記念物に指定されています。指定を受けた頃は今の3分の2ほどの大きさでしたが、枝の下に支柱が立てられたおかげでどんどん枝を横に伸ばし、今も成長を続けているそうです。樹木医によると、以前はこの松と同じくらいの大きさの黒松が全国で3本あったそうですが、あとの2本は松食い虫にやられてしまい、残ったのはこの見返りの松のみ。今はこの木が日本で一番大きいそうです。毎月寺の役員が薬剤を散布、また県の樹木医が定期的に見に来ていて、その指導のもとこれから冬に向けて支柱の取り替え工事が進められる予定です。その名の通り、通り過ぎた後もう一度振り返ってみたくなる見返りの松は、新日本名木百選の中で松の部10選にも選定されています。どの方向から眺めても美しい姿は一見の価値ありです。さて、続いては越前市横根町にある黄金寺へ。養老元年、太政大師が建立したという古刹です。この寺からさらに100メートルほど進むと、2本の大杉が立ち、鳥居を形作っています。この大杉は、大杉権現と名付けられ、太政大師が黄金寺を建立した際にお手植えされたものと伝わっています。樹齢およそ300年。幹周りはそれぞれ 5.8 メートルと 4.9 メートル。高さはともに40メートルほど。長い年月によって作り出された
その存在感に圧倒されます。宝杉の根元から観音水がこんこんと湧き出ています。病気平癒や無病息災に効くとされていて、この霊水を汲みに来る人が後を絶たないそうです。さらに大杉権現から山を登っていきました。歩いて30分ほどで黄金寺の奥の院に到着します。入り口に並ぶのはたくさんの石仏たち。広場の奥には迫力ある仁王像と静かな表情をたたえた観世音菩薩像が安置されています。奥の院からは市街地、そして日野山を眺めることができました。最後は勝山市と大野市の境にある柏壁に向かいました。県道239号線の壁倉水力発電所から大野市花房の方向に続くおよそ 1.2 キロ、高さおよそ50メートルの断崖です。前回の福井散策では氷ヶ岳火山の岩石雪崩によって運ばれた大谷谷白山神社の大岩を紹介しましたが、この断崖も氷ヶ岳火山由来のもの。岩石雪崩で流れ下った堆積物が九頭竜川を一旦埋め立て、その後九頭竜川によって大きく浸食されたものと考えられるそうです。柏壁は大谷谷白山神社と同じくジオパークの見どころの一つ。今なお数万年前の地球の動きが見られる貴重な場所です。